それをしつけするという感覚がないんじゃないですか。ないですね、なるほど。なので戸惑っているところです。しつけのこともちょっと、これ犬も猫も共通です。主食を手で食べさせる、あの皮付きとかペレット主食をね、変わったもんじゃなくて、で手で食べたらとにかく褒めて触ってあげる。まずこれが多分手の夜中はすぐできると思います。それでやれば、それができたら3つやってほしいんですけど、一つが名前をついでですが、はい、ティモンちゃんって名前を呼んでアイコンタクト、目と目を合わせる、目と目が合った瞬間にハンドフィーディングして褒める。いや、これがご褒美ですね。少しいいんですよ、食べさせるのは。ご褒美であり、このハンドフィーディングして褒めるが強化になるわけですけどね。できそうですよね。が次、おいで。包丁してる時に、おいでって来て乗ってくれたら、手を出して、こういうふうにできそうですよね。おいでがめったに来ない。あ、来ない。食べ物を見せといて、食べ物を見せといて、おいでって来て、食べさせる。すごくマイペースで、来たい時だけ来る、うん。だけど、これをできるようにしたいですね。本気よく。そう、100% できるようにしたい。おいでって言ったら来て。餌出せておいでですか？え、餌を見せといて、見せといておいでおいでっつって、そうそういうことで、 100% おいでで来るようになったらね、あのご褒美を2回で1回ですよ。だけど 100% できるようになるまでは毎回ご褒美を食べさせて褒めるようにした方がいいです。で、ここまでできるようになったらね、おいでができるようになったら最後くれる、どれどれクレートトレーニングってハウスって言ったらハウスができるんですけど、絶対できる気がする。で、それのやり方は、だからおいでができなきゃなんですよ。おいでができる、できずと仮定して、これがハウスをしますよね。まあちょっと鳥じゃないけど、リモンちゃんだとしてね、おいでってご褒美あげて吠えますよね。そしたら、この子が見てる前で小さいのに食べ物を入れるんですよ、ね、この子に分かるようにして、入れてこの子に分かるようにして、ハウスの入り口の近くに置いて、ここで 2,3 秒待たせる。それでハウスって手を開ける。そうすると、もしどっか行っちゃったらもう一回おいでからやり直し。でもしかしたら3回に1回は入って食べるかもしれないですよね。もし入って食べたらすかさずそこの場でご褒美あげてほしい。だからここにあんまりたくさん入れておかない、ちょっとだけで、入って食べたら偉いねって言ってすぐご褒美褒める。これがクレートトレーニングの第一。それができたら食器の位置をちょっと真ん中辺に置いてハウス、奥の辺に置いてハウス、最後はおいでってご褒美あげて、ここで 2,3 秒待たしといてハウス、できるようになります。手の上がまずできるようになりますから、あのぜひクレードトレーニング。手乗りなのかな。手乗りじゃないですか。めっちゃいつもここにいます、うん、だからここにいて手に乗ることにまだ慣れてないんだったら、手に乗せてハンドフィーディングをぜひともしてあげてください。で、ここまでできてると、もし治療もしなかんときにね、例えばお薬飲まさなかんとか、目薬しなかんとか、そういうときにはこれをやるんですよ。おいでっつってご褒美あげて褒める。で、ここで治療をしてあげて、例えば爪切りでもそうですね。で、終わったらご褒美あげて褒めてあげると。で、あんまりうまくいかん子の場合はちょっと羽をカットして上に飛ばんようにすると、持ってやりやすい。羽を切るかどうか、最初は切って生きられてたんですけど、ええ、生えてくれたらもう鳥だから飛ぶのが当たり前ですよね。そうですよね。だからまあでもカットしたからって1ヶ月2ヶ月ですぐまた飛ぶようになりますよ。あのね、切り方があってね、いかにも切ったみたいな切り方はかわいそうだから、こう羽があるじゃないですか。で、内側にもう1個羽があるんですよね。で、もっとたくさんあるわけだけど、上の2枚下の2枚残してここでカットする。そうそう、閉じた時に上の2枚があると、ペットショップだとここですよ、お母さん。まあここで切るペットショップもあるけど、大抵ここで最近切られてます。昔はここで切ってましたけどね。見てわかるっていう。そうそう、あれかわいそうだもんね。なんであんな切り方するんだろうなと私も思う、ね、あれは鳥としてもね、尊厳が私は言われてると。そうだからここで切ればわかんないんですよ、切ってるのは。でもあんまりだから、このしつけの基本コントロールがうまくいかないんだったら、また相談してください。まずやってみるのは、ここでご飯、そうです、まずはそれ、ここができなかったらこっちに行ってもしょうがない。まずこれができなきゃだめ。12月いっぱいでこれをちょっとね。そうです、これすぐできますよ。これすぐできますね。すぐできますよ、多分腹つきのせて、うん、だから手に乗せて食べるってことを
だけですからね。名前呼んで目が合う。そういうことです。あとおいで。名前呼んで目が合ったらまたあげる。そうです。もちろん。でおいで。できたらとにかくしてほしいことがしてきてね。私たちがしてほしいことをしてくれたら食べさせて褒めてほしいんですよ。前にやったことがある夏ぐらいで、うん、あんまり食事に興味がなくて、さほど食事に対してあんまりこう食いつきが悪かったんです。なるほどね。そういう子もいますよね。いますね。うん、遊ぶことの方が好き、うん、好きで、それはありますね、確かに。うん、でもね、でもそういうものをね、結構食べてくれますよ、こうやってやると。そうです、ね、うん、手で食べて、で褒めてあげれば、この子が食べたら褒めてもらえるんだなみたいな感じで仕向けてあげると。おいでしてきたら、ご褒美がすごいすごいって褒めたら、それも喜んで。そうそうそう、いいですよ。あんまりで、できれば手に乗せて食べさせて、口で褒めて、あとできれば撫でてあげてほしいんですよ。触ってあげるとよりいいですね。できなかったから、蚊帳を避けて蚊帳の中でオーディトリウムに飛んでっちゃうから、あ、狭いところだったら蚊帳の中に入っておいてもいいですよ。で、そう、そこであんすぐ飛んでっちゃうようで、なかなかこれが進まないんだったら、うん、こういうカットすることも考えた方がいい。まずは切らずにやってください。で、最後